皆さん、どうも、うなチャンネルです。本日はですね、サムネを見て、多分びっくりした方もいると思いますが、スペシャルをどんだけ、一人で使えるのかっていうのを、検証していきたいと思います。鎖のルールを5分間と、延長が確か3分間ぐらいあるんですよ。そう、全部使って、はい、よろしくお願いします。おひょうかいゆん。ここのステージを使って、どんだけプロモデラーで、まあ、スペシャルをため、サメライド何回使えるかってのをやっていきたいと思います。効率よく塗るのが多分一番だし、スペシャルをいっぱい、もう本当に、サメライドの使い方も大事なの。もう1回目溜まった。1回目溜まっていく。はい。溜まったよ。これどんどん2回目どんどん行こう。あぶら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 、あぶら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 。危なかった、今誰かとぶつかりそうだった。これやられちゃったら時間のロスになっちゃうから、一応俺が塗ったとこ塗り返してもらってるんだけど、あ、これバリアのせいで塗れない、バリアのせいで塗れない、ちょっと待って。サメつか、サメつか。で、塗れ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 、アサリ持ってくれて。アサリ持ってくれたから多分位置がわかるから。やりやすいけど。はい、オッケー。3回目。今3回目使ったね。結構いけるか、結構いけるか。いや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 。ぶつかって、危ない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 。ぶつかっちゃうぶつかっちゃう。エラーになっちゃった。なんで？なんで？え、なんで？はい、よろしくお願いします。おひょうかいゆんガチアサリ。なんかエラーになったのはなんで？なんかエラーになったけど、ちょっと、やり直しで。行きましょう。なぜかエラーになりました。頑張りましょう、でも。撃て。サメライド使う、まず、1回目。さっきなんか3回か4回撃ったところでエラーになっちゃったんですよ。変なとこ行っちゃった、やべ。変なとこ行っちゃったよ。やべ、落ちた。今何回使ってんの俺、今。わからんて。わからん。ほんとにわからん。頑張れ、ぬれ。使った、最後、使って、まだあるか、時間。まだ時間ある。でも、もうそれやばいんじゃない？もうそれやばいよね。使った、オッケー。プラス、もうプラス1くらいしや。もうプラス1ぐらいしたよ。いけるか、いけ、いた。まだいけるか、もう終わりそうだけど、まだいけるか、頼む。あと1台打たして。いった。よし。まだいけるか、まだいけるか、俺。頼む。いけ、いた。行ったけど、まだいける。いつも永遠といける。あ、なんか追いついちゃってる。塗りかかりの形に。追いついちゃってる。もう一回。来た。まだいける。待って、長。長すぎるだろう。長すぎるよ、これ。まさか頑張ってるよ。はい。そろそろ終わりじゃない？待って、延長っていつまで続くんだ？まだいけるのか？まだいけるっぽいぞ。うなちゃんの結果は、何回なのでしょうか？ 50 いったか？あー !45! めっちゃ使っとるやん。45って結構よね。まあ、こんな感じで、スペシャルのね、数を、どんだけ使えるかってのをやってみました。45! もう多分もうちょい伸ばせると思うんですけど、皆さんもちょっとやってみてください。